そう。おお、これ何？なんか6個ボタンがあんだよ。ででん。ぷぷ。これはなんだ？大観衆みたいな入ってるけど。そう。クイズできるよ。クイズできるよ。そう。問題。日本に存在する配信者の中で、現在最も9位の消費量が多い活動者は誰か。数値。おー。悲しいな、これ。